Space Monkeys TV。どうもこんにちは。今日はね、僕たちが海釣りを始めるにあたってですね、俳優のね先生、俳優でありながらなんと公認釣りインストラクター、僕たちの海釣りの強い味方プロチノプロスということでね、先生の使うねタックル、ちょっと見ていきましょう。ライワさんのソルティガスロージャーク、価格はですね、4万いくらかしたかな。いくね初心者スクールにこういうのを持ってきてはいけません。空気を読みなさい、はい、ちなみにリールは、ソルティスト103かな、 ICS103H の L。 ちなみにそのメーターって何なんですか？これカウンターでですね、はい、水深が表示されるのと、はい、最初に0にセットしてですね、で、巻くとですね、このスピードというところに巻き速度が何段階だったかな、10段階ぐらいで出ますんで、このカウンター見ながら、巻き速度3で当たったなとか5で当たったなとか、そういうのを見てそれを再現すればまた釣れるね。やばいな。カウンターはあった方が圧倒的に有利ですね。はい、いやー、こういうタックルして海釣りやりたいね、本当にね。そうですね。初めてすぎる。ぜひお願いします。よろしくお願いします。スペースモンキーズソルト TV へようこそ。今これからスペモンファミリーということでお願いします。ということで先生のタックル紹介でした。はい、というわけで、反応出てる時は早くやれとか。はい。確かに俺ちょっと閉めたんですけどね。先生独特な空気が流れてます。先生よろしくお願いします。じゃあジャック君、サバ折りお願いします。サバ折りってどこ折ればいいですか？ですね、エラの方にですね2本指突っ込みまして、はい、で首を反対方向にゴキッと。こうで。そうです。で、はい、ゴキッと反対方向に折って、そうです。これがまず下処理の第1段階ですね。はい。できたら内臓まで取りましょう。はい。手で処理できるかどうかやってみましょう。はい、まずエラ外します。そうです。エラ外します。ほいほい。これもね、サバのね、これは下処理ですからね。そうですね。これもできないと今後ダメだよね。そうですね。美味しくいただ美けない。味しくいただくためには下処理をしましょうと。まずエラ外します。はい、お願いします。はい。そしたらもう中身が出てくるので、つるっと。トゥルットゥルトゥルッ。お、何食べてます？いやー、もう食べて。食べてない。大きいやつの方がなんかいろいろね。そうですね。しますね。ということで、ありがとうございました。おーい。こういう下処理ができてこその海釣りです。はい。覚えましょう。調理役はジャックさんですからね。そうですね。僕魚ちょっと苦手。美味しく作ります。お願いします。美味しく作ってください。はい。おはよう。寝たよ。ね、日焼けしたよ。暑かった。戻ってきました。いやー、よかったね。よかったね。大量ですよ。大量です。質問動画初の大量。あとでちょっと皆さんに感想を聞いてみましょう。みんなね、止まるまで待っててください。いいよ。さばき。みんなさばかれて。やみどうぞ。はい、綺麗にさばかれました。便利。